松本さん立ってもらって、フォワードストロークの構えしてください。はい、いいですか。はい。でこれで引いてください。はい。その時のこの辺手首の感じとか覚えておいてくださいね。で、はい。今度は、ベントシャフトで同じことやります。はい。どうですか。あれ違う。何が違うのこ違うでしょ。実はまっすぐのパドルをこう外にした時ってここの部分が開くんですよ。で力強くなった。はい。ベントの場合はがっちり握れるんですよ。だから力が逃げない。全然違うよ。がっちり力を入れなくても力を入れたのと同じ状態になるんですよ。それでこのベントが曲がってるんだ。こうね。ちょっと楕円になってますよね。またさらに握りやすく。全然違うで。やべえ。あと楕円になってるのはブレードがどっち向いてるかが分かるようになるんですよ。ああ、楕円になってたらね。はい、へえ。やっぱり考えられてるんだ。すごい。全然違うわ。皆さん、8500円からオールはあるんですけれども、全く違います。物にこだわる人はこういうベントシャフト、ご検討ください。ちょっと高いですけどね、効果は全然違います。パドルって多分ね、ボートよりも設計難しいんじゃないかなと思うんですよ。で、安いパドルって要は水を捕まえることしか考えてないんですよ。で、まあ当然捕まえた水を 100% こう引き切れれば一番効率はいいんですけども、人間の力限界ありますから、どうしても要はこぼしていく水っていうのがあるんですけども、それをスムーズに流れるようにこの表面とかこのリッジとかはデザインされてるんですよ。でこれがきちんとそのなんていうんですかね、デザインされてないパドルだと、例えば片手でこうやって引いた時にフラッターっていうんですけども、こういうふうに汚れてしまうんですよね。それが出ないようにやっぱりデザインされてるんで。デザインでそんな改善できるんですか。これとかってこの真ん中って膨らんでたらこの分キャッチしないじゃないですか、普通に考えたら。けれどもこれはそのセパレーションって言って当たった水を効率よくこう逃がしてやる。あとここのなんていうんですか、乱気流じゃないですけども、そういうのまで一応計算してデザインされてるんです。じゃあもう軽くこいで強く出るっていうことなんですよね。理想的じゃないですか。8500円はそうはいかないは、そうはいかないですね。パドルのうんちくってあんまり語られてないんですけども、そのカヌーの業界でもね、すごくその面白いところなんで。知らなかったですもんね。いや本当にデータしか載ってないから、そのあたりが全く分からなくて、皆さんだから重さ、そうですよね、軽い方がいいだろうっていうことで選ばれるんですけども、軽い例えばすごい高いブランドのものでも引いたらフラッター起こすようなものもありますし、僕はそのこれパール金属の扱いのパドルなんですけども、ここのワーナーっていうメーカーがやっぱ世界で一番クオリティ高いものを作ってると思うんですよ。あ、そうなんですか。これのだからコピーみたいなものいっぱいありますからね。で僕ここの工場にも行ったんですけども、1本ずつハンドクラフトで、これはアメリカでちっちゃな工場で作られてるんで、やるなあ、そういうストーリー好きやな。軽いっていうことだけで、例えばフルカーボンで作っちゃうと今度はなんていうんですか、ソリッドになりすぎるっていうか硬すぎる場合とかもあるんですよね。そうするとやっぱ手首とか肘とかに負担もあるんで、多少柔らかい方がいいでしょうし、釣り竿作ってるんでね、カーボン100で折れるんちゃうかなっていう怖さがあったんですよね。だからね、ルアーの釣りされる方には、カヌーの道具のことを説明するのすごい楽なんですよ。あ、そうなんですか。共通の部分ってすごい多いじゃないですか。ボートのその針って船底の形状と、例えばルアーとか、少しルアーいじっただけで動き変わってしまうのと一緒で、例えばターポンとテンプテーションだとやっぱり性格が若干違ってきたりとかっていうのもありますし、このパドルの場合は釣り竿と一緒で素材で変わってきますし、いろいろ面白いですよね。この微妙な飴色がいいよね。これ色ええね。それもね、これ結構トッポタ向けよ、かなり。これだけでもかなり欲しくなる。カーボンやっぱちょっとな。僕はグラスの方がやっぱおすすめですね。あ、そうなんですか。
それはなんで？やっぱり硬すぎるんですよ。あ、カーボンだと。だからがっちり引ける人にはカーボンってやっぱり力が逃げないっていうかぶれないんでいいんですけども、ある程度しなりがあった方がいろんなショックも吸収してくれるんで、僕はおすすめですね。皆さんグラスファイバーがおすすめですよ。トップウォータールアーが好きな人はこれ来ますよね。25,000円ほどからですから、ブライトリバーの竿より安いですから津波の竿よりも随分安いですから、そうか、ええねこれ。これ行ってみますか。それが一番いいやつですか？これが一番高いやつです。それ貸してください。はい。これはいくらなんですか？これは7万円上台ですね。ちょっと7万円角度戻します。これぐらい。はい。スピットファイヤーより高いって感じですね。うわ、軽っ。軽っ。これってやっぱこうやって押した時に弱いとかあるんですよ。これで押したら全然平気です。それぐらいなら。はい。本当ですか？全く問題ない。もう軽っ。バックでこの軽さやで。うわ、これほんまに違うわ。全然違います。これ楽勝。